い、どうもショータイムゴルフです。168ヤード8で翔太さん行きます。綺麗ですね、はい、池越えのショート。うわ、いたな、いいんじゃないですか。おいナイスです。1番飛ぶな、飛ぶな。どういう効果音がいい今の。本日2度目のシャンクですね。あ、7番や。はい、7。あ、いいスイングやね。うん、ナイススイング。うん、えい、いいんじゃないか。つやさん56で40、50ヤードぐらいありますかね。そうだね。はい、ちょっとつま先上がりの難しいですね。やべえ、2回連続シャンクした。まさかの。うん、つま先上がりになりやすいシャンクに。あ、そうなの。はい、白いホース。勝谷さん3打目。ちょっと砲台みたいな感じなんで駆け上がっていかなきゃいけないですね。56度で、あー、ちょっと止まんないか。おーおーおー、結構いきましたね。大ピンチだ。4ボギー。惜しい。おちょっと強い。早く止まった。はい、調整バーディーパット。来るか。わあ、行くね。結構打ったな。最後っすね。わちゃわちゃしてるから。この順番はまだ来ません。さあ、勝也くんダブルボギーパット。入れないとかなりピンチです。ノーコンじゃん。オッケー。カップ2個ぐらい外してきよ。痛恨のトリブル。チャイフッケ。ナイス。さて、順番がなかなか回らなくて体が冷えたのではないでしょうか。アンカンプタボーってやつですね。そう、ベリーベリーアンカンプタボー、うん、いやー、ナイス。はい、17番パー5ショートさんからのティーショットですね。ここ左ドッグなんですけど、ドライバーですとショートさん突き抜けてしまうのでスプーンで左サイドのフック、左サイドにフックで打っていきますね。完璧。この辺り。うわ、めっちゃいい。飛んできました。今度当たりだけど。初戦は？僕も打てないので、深い球で。ドロー。さっきから打ってた時もあるよ。さっきから打ってんじゃん、ドロー。次出ちゃうんですよね。ちょっとわかんないね。高い球を狙っては打てないということで。おお、高い球。ドロー。ちょっと
ドストレート。ドストレートだ。いや、いいんじゃない？いや、大丈夫。うん。うん。ナイスショット。あっ。な、ナイス刻み。レイアップ。やばいね、後半に向かって悲しい。ピンに当たって、そこのラフ2番で、はい、松田さんの、リバーンなんでセカンドショットですね。ちょっと刻みます。やべーよやべーよ。勝也さんお疲れですね。ミッキーだよ。勝也さん3打目、はい、2番アイアンで諦めない心、この方向ですね。 OK。 いや、それで申し訳ない、歩かせて。いえいえ。224U4 で、まあまあまあ、まっすぐグリーン左まっすぐ乗りましたね。ナイス。100ヤードくらい、5番アイアンで。ゴーゴー。バンカー。173ヤード6番アイアンです。勝也さんの4打目。ちょっとつま先上がりですね。またあーちょっと噛んじゃったかな。ちょっとショートですね。疲れてきちゃったね。勝也さんの50ヤード歩かないかくらい、50ヤード歩かないかぐらいの56度、5打目ですね。打ち上げだから。お、高く上げて届け、取ったかな。翔さん60ヤードでバンカーショットですね。60度でバンカーショット。次30ヤードぐらいですかね。手が出た。俺も絵が出た。こっちだみたいなことすんな。うまい、ナイス。調整イーグルパイ。届け。悪くない。入った？ナイス。ナイスボギー。耐えたね。これ耐えたって言うの？耐えてないか。さあラストホール438ヤード、1打目はドライバーで。ジャスティン・トーマス打法だそうです。うおー、すごいドロー。かなり振りました。ナイスです。最終ホール、ミスター勝也。うん、林にぶち込みました。はい、林ぶち子です。林ぶち子です。いや、ひどいな。疲れてますね、勝也くん。2時間睡眠、2時間睡眠プラス2時間ドライブということでお疲れですね。3時45分に起こったら。いやー、いいなー、羨ましいな、そのショット。ね、教えてよ、その打ち方を。
上手すぎん。つやさんのセカンドショット右の林からですね。パンチアウトします、ね、パンチアウトだよ。ボーナーライン、あの間ですね。おお完璧、この間抜けました今。128ヤードピッチングで、あ、50度でフルスイングだそうです。いい音、アゲンスト切り裂いて、おお、惜しい、ピン奥です。何ヤードだったっけ。129ヤードピッチングで 129PW 小生のルーティン、かっこいいです。上げてます。ちょっとフックかかったか。うん、惜しい。次のゴロでいきます。アゲンスト、今日本当に申し訳ないです。本当に本当にあの2人本当にいいプレーしてる中本当に申し訳ないです。100近くいっちゃいます。舐めてましたね。実り難しいっすね。いや実り難しいな。難しいっすよね。難しい難しい。舐めてますね。練習します。練習して練習して、いつか翔太を倒せる日が来ることを願って、いつ待ってるよ。うん、ショータイムゴルフを乗っ取ろうと思います。勝也くん3打目大トップの末グリーン右奥、ピンはこちらでなります。またトップしましたね。調整56度。うまい。いや、さすがですね、やっぱり。ナイスです。これもシゲのゴロで。シゲのゴロだそうです。ジャイロボール投げたいと思います。ジャイロボール。うん、ナイス。翔太さんバーディーパット入れたら2アンダーですか。入れたら2アンダーです。どうだどうだどうだ。惜しい、入ると思ったけどね。惜しかったっすね。結構切れましたね。勝也さんの、ダボパッドですね。上りのフック。ナイス、最後しっかり入れました。すいません、本当に申し訳ないっす。いくつ。お疲れ様でした。はい、いくつかは分かんないっすよ。翔太さんのパーパットまっすぐですね。ケイ、あ、少年のパーパットです。高校時代のあだ名が少年。少年がもう立派な大人ですね。ありがとうございました。ありがとうございました。ナイスプレー、ありがとうございます。ナイスプレー。3アンダー、3アンダーと1アンダー、1アンダーと聞かないでくれ。アンダーをアンダーはどうやってあれ出せるようになるんですか。2人ともやっぱり、うん、ボギーを本当に本当にあのためになるやつを教えてください。ボギー打たないことじゃないですかね。ボディを打たない。ボギーボディーボギーボディーボディーボディーはそれはボクシングですね。ボディーを打たないように違うですね。ボギーを打たないように気をつけて。ボギー打たないことが大事ですね。ボディをボディボディは打たなくていいですね。ボギーを打たないためにはどうやったら心がけ、どういうふうに心がけたら。やっぱりアプローチとパターのショートパッドとかの精度ですね。なるほど。じゃあ
僕もショートパット、あとアプローチと、まあ、いろいろ気をつけたらあのボギーを打たないゴルフできるようになりますからね。そうですね、うん、そうです。大前提にティーショットを曲げないっていうのがありますね。林行かなければ大丈夫ですね。はい、あ、林にね、林行かないの大事ですね。うん、林ね、そっかそっか。じゃあやっぱ全部足りてないってことですね。まだ練習しましょう。練習あるのみだ。頑張ります。この動画を見ていいと思ってくれた方は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。お願いします。